切り裂け。傷を癒したまえ。とうとう私一人になっちゃったわね。こんなことならもっと兵法を学んでおけばよかった。
剣を引けシェリー。君を傷つけたくはない。それはこっちのセリフよ。今降伏すれば仕方がない。負けるわけにはいかない。うわっ。行くぞ小娘。力ばかりが堅実じゃないわよ。手加減などできる。時間はこれで終わりよ。行くわよ。元気なお姫さんだね。また美しさに磨きがかかっちまったね。かの者の傷を癒したまえ。傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。
バルガス。お前にもしものことがあるとエリザ殿に申し訳が立たぬ。ここは一時引いてくれ。みんなすまぬ。悪く思わないでね。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者を守りたまえ。ジェリー、怪我しないうちに降伏しなよ。バカにしないでよね。あんたなんかにやられる私だと思ってるの？じゃ世の中まだまだ知らないことだらけだよ。もうこれ以上は無理みたい。ここは引くしかないよね。終わったか。わしも少しは活躍をしたかったぞ。バルガス、協力には感謝する。だがエリザ殿のためにもここは早く戻ってくれ。そうだよ。女はそんな気遣いに弱いもんさ。それではお前たちにばかり世話をかけることになる。気にすることはない。帝国の明日を担うお子のためだ。みんなすまぬ。子が生まれ次第すぐにみんなのもとへ駆けつける。それまで少しは敵を残しておいてくれよ。レオン様！レアード様がバルディア城を発見いたしました！そうか、見つけたか。バルディア城か。ついにラングリッサーを手にする時が来たな。急ぎ出発する。道案内を頼む。はっ！ラテア水郷で漂流兵団を率いてるわけじゃないんだよ。バルディア捜索隊を指揮するレアードからの伝令により、バルディア城の所在が判明したと報告が入る。だが先を急ぐ一行を阻むように、一本の大河がその巨大な姿を横たえていた。橋を探し、対岸へ移動を